漢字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 。こんにちは、日本語の森のゆき先生です。これから皆さんと JLPT-N2 の何を勉強するかというと、まあ文法でもなく、読解でもなく、聴解でもなく、語彙でもなく、漢字をやります。漢字、皆さん最近漢字の勉強してますか？漢字って難しいですよね。はい、それを分かりやすく説明していきます。どう説明するかっていうと、この授業ではここにありますね、漢字が。これを分かりやすく部分ごとに分けて説明していきます。例えばこれだと上と下に分けます。上と下で、これは雨という漢字ですね。下は田んぼという漢字です。それをこっちでストーリーにして覚えます。雨の日に田んぼに落ちるのは雷。分かりやすいですね。こういう風に分かりやすく簡単な漢字ごとに分けて覚えていきます。で、ここで例文があるので、この漢字が使われる言葉を例文を使って覚えていきます。たくさん例文があるときは、大事なところだけピックアップ選んで説明していきます。はい、わかりましたか？この動画14個分あるんですね。全部で196個の漢字ができます。196個の漢字を説明していきます。で、これを1日1つずつ見ていけば、2週間で196個の漢字が終わってしまいます。皆さんぜひ2週間頑張って漢字の N2 の勉強頑張りましょう。はい、ではこれから授業が始まります。一緒に頑張りましょう。はい、じゃあ一つ目の漢字からいってみましょうか。ドーン、こちらです。読み方は訓読み乱れる、乱す、乱れる、乱す。音読みは乱、乱です。はい、まず覚え方なんですけど、右と左に分けて考えていきます。まず右側からこの部分、皆さん何に見えますか？この部分、この部分は実は女の人の胸の形から来てるんですよ。本当なんですよ。ちょっと書いてみますね。こうやって女の人の胸を横から見た形です。見えてきましたか？はい、見えてきましたね。これ女の人の胸の形から来た漢字が右だとすると、左はどういう漢字ですか？この漢字読み方わかりますよね。はい、ここですね。では下ですね。下っていう意味の漢字です。これだけだと下と読みます。はい、左が下なので、女の人の胸について話す人、女の人の胸についてペラペラと話す人の生活は乱れてるよね、生活って乱れてるよねっていう風に覚えてください。覚えやすいですね。はい、じゃあ例文いきましょう。寝起きで髪が乱れている、景観を乱す、頭の中が混乱していて何が何だかわからない、特権を勝手に乱用する。この中でよく出るのはこれとこれです。これ覚えてくださいね。じゃあ説明しましょう。この2つ、寝起きで髪が乱れている。皆さん起きた時で髪の毛どうなってますか？もうぐちゃぐちゃですよね。もう髪の毛がもうぐちゃぐちゃになってますね。だから寝起きで髪が乱れている、ぐちゃぐちゃだってことです。乱れている。はい、次、頭の中が混乱していて何が何だかわからない。まあこれは頭の中がカオスですね。もうこれも頭の中がもうぐちゃぐちゃなんです。もうぐちゃぐちゃだから、もう何を考えても何をしようとしても頭の中がぐちゃぐちゃだから、何が何だかわからない、もう何をしていいかもわからないっていう風になるっていうことです。わかりましたか？はい、次の漢字いきましょう。はい、じゃあ2番いきます。こちらの漢字見てください。読み方は訓読み勇む、勇む、音読みは言う、言うです。はい、じゃあ覚え方いきましょう。これ上と下に分けて考えてください。この下の漢字なんて読みますか？簡単ですね。男ですね。で、
男の上にあるの、あれ何に見えますか？男の上に乗ってるあれ、カタカナのマに見えてきませんか？そうですね、カタカナのマ、これはマッチョのマです。マッチョな男は勇ましいって覚えてください。マッチョな男は勇ましいって覚えてください。マッチョっていうのはもう筋肉もりもり、筋肉がすごいある人のことです。こういう感じですね、マッチョ。マッチョ、マッチョな男は勇ましい、そう覚えてみましょう。はい、じゃあ例文いきます。勇んで JLPT 試験を受ける。彼は誰よりも強く勇ましい。好きな人に勇気を出して告白する。はい、これこの2つよく出ます。はい、じゃあ覚えていきましょう。彼は誰よりも強く勇ましい、これはまあ彼は誰よりも強そうで男らしくてすごいんですね。マッチョな人も強そうですよね、男らしそうだし誰にも負けなそうですよね。そういうのを勇ましいって言います。勇ましい。はい、わかりましたか？次、好きな人に勇気を出して告白する。好きな人に勇気を出して告白する。好きな人に自分の気持ち言うのってすごい怖いですよね。すごい緊張するし怖いし、でも勇気、勇ましい気持ち、強い気持ちを持って好きですっていう、勇気を出して告白する、そうやって、そういう文章です。そういう意味ですね。はい、これ覚えてくださいね。はい、じゃあ3番いきましょう。3番の漢字、訓読みは友、友、音読みは今日、今日です。はい、じゃあこの漢字の覚え方なんですけど、これすごい簡単です。この漢字、人が2人手をつないでるように見えませんか？見えない？見えないですか？ちょっと書いてみますね。これが頭で、ほら見えてきますね。二人の人が手をつないでいる。そうやって覚えてください。覚え方は二人の人が手をつないでる様子です。簡単ですね。はい、じゃあ例文いきましょう。苦楽を共にしてきた仲間、共働き、共同作業。この映画は多くの人の共感を呼んだ。Facebook の共通の友人。この中でよく出るのはこれと、この感じです。よく出ます。覚えてください。説明しますね。苦楽を共にしてきた仲間。苦しい時も楽しい時も一緒に経験してきた仲間ってことです。苦しいことも楽しいことも一緒に頑張ってきたよね。共にしてきた。一緒に頑張った仲間っていうことです。わかりますか？この映画は多くの人の共感を呼んだ。はい、これ共感。共に感じるって書いて共感ですね。はい、なので、まあ、これは、まあ、映画で、出てくる、映画に出てくる人たちが笑えば見ている人たちも笑う、映画の登場人物たちが泣けば私たちも泣く、映画と共に感じる、映画のストーリーを共に感じる、共感ですね。わかりましたか？はい、この映画は多くの人が共に感じたんだよ、共感したんだよってことです。はい、次行きましょう。はい、この漢字4番いきますよ。訓読みは乾く、乾かす、音読みは乾、乾です。はい、わかりましたか？覚え方ですが、これも右と左に分けて考えます。まず左の部分から見てください。はい、この左の部分、これ何に見えますか？これは朝、朝っていう漢字ありますね。朝っていう漢字と左側同じですね。なのでこの部分は朝です。朝。こっちの部分は乞うっていう意味の漢字ですね。乞うっていうのはお願いするです。乞うです。これで乞う。右は朝、左は乞う、お願いするの乞うですね。はい、なので覚え方は、服を乾かすために、服を乾かすために、朝、太陽にお願いをする。服を乾かすには晴れないといけないですよね。だから、
朝は太陽に晴れますようにとお願いする、そう覚えてください。はい、じゃあ例文いきましょう。洗濯物が乾く、髪をドライヤーで乾かす、乾杯する。まあこれ下2つよく出ますので覚えてください。まあ1つ目から、髪をドライヤーで乾かす。まあドライヤー、まあそうですね、まあそうですね、髪、お風呂入った後髪の毛濡れてますね。それをドライヤーでゴーってやって髪を乾かす、髪の水分を取る、乾かすですね。はい、次、乾杯する。乾杯する、もうこれすっごいよく使いますね。本当にたくさん使うので絶対覚えてください。どういう時使うかっていうと、まあ夜みんなで飲み会をしますね。日本人はよく飲み会をします。で、飲み会をするとき、最初はビールで、みんなで乾杯って言う。それですね。その言葉です。乾杯する。皆さんも、この言葉絶対覚えてください。で、日本に来たらみんなで乾杯って言って、お酒飲んでください。はい、次。はい、5番いきます。この漢字、訓読みはなくて、音読みが、とう、とうです。で、覚え方なんですけど、この、上と下に分けて考えます。これはまず上の部分、この部分はこれからも出ると思うんですけど、この部分は大きい場所を表します。大きい場所です。大きい建物ですかね、を表します。こういう大きい建物を想像してください。その下にあるもの、これなんて読みますか？そうですね、兄です。兄なので、覚え方は、大きい場所の下で働く人は多い、大きい場所の下で働く人、まあお兄ちゃんたちは多いっていう意味ですね。例文いきましょう。政党党に入る、野党は与党の政策を批判した、意見の対立で離党する。まあつまりこの漢字、政治に関係する言葉によく使います。政治に関係する言葉によく使います。はい、じゃあこの中でよく出る漢字はこれと、そうですね、じゃあこれも説明してみましょうか。はい、まず1つ目、政党。さっき政治に関係するって言いましたよね。この言葉の意味は、世の中にたくさん政治家がいますよね。政治家はたくさんいます。でもそれぞれ政治家は違う考え方を持っていますね。なので、その考え方が似ている人同士でグループを作ります。そのグループのことを政党と言います。政党です。はい、わかりましたか？はい、じゃあこっち、意見の対立で離党する。意見の対立で離党する、これはまあさっき言ったように、政党っていうのは似たような考え方を持つ政治家が集まったグループですね。でも最初は同じような考え方だと思っていたのに、だんだん自分とその政党の意見が対立、意見が違っていって、離党する、党を離れるって書いて離党する。まあ党を政党から離れたってことですね。離党する。はい、これ覚えましょう。わかりましたか？はい、次6番いきます。この漢字、読み方は勢い、音読みは生です。はい、じゃあ覚え方いきましょう。覚え方、これ3つに分けて考えます。3つですよ。まず左上から、この部分どういう漢字でしょうか？これは陸です。この部分は陸を意味します。で、次、この右上、これは簡単ですね。丸です。丸、つまり丸い陸、丸い陸、つまり丸い土の中では自分の力が一番強いっていう風に覚えます。丸い土の中では自分の力が一番強いんだぞっていう風に覚えてください。勢いっていうのは力が強いっていう風なイメージがあります。勢いという漢字の意味は力が強いという意味のイメージがあります。はい、わかりましたか？はい、じゃあ例文いきましょう。連勝が続いている勢いのあるチームだ。
賛成勢力と反対勢力が激しく対立している。姿勢が悪いと集中力が下がるらしい。はい、じゃあこの2ついきましょう。この2つを覚えましょうね。はい、じゃあ1つ目から。連勝が続いている勢いのあるチームだ。まあこれはこのチーム何回も何回も勝ってるんですね。もう勝ち進んでいくと、もうみんな俺たちは強いってなるじゃないですか。だからもう連勝が続いて、もうどんどん強くなっている、勢いがあるチームだ。もう誰にも止められないぐらい、もうどんどん強くなっている、勢いのあるチームだ。わかりましたか？はい。次、姿勢が悪いと集中力が下がるらしい。姿勢が悪いと集中力が下がるらしい。まあ姿勢っていうのは、まあこういうことです。姿勢が悪い、これだと弱そうに見えますよね。姿勢がいいと強そうに見える、そうじゃないですか。だから姿に勢いと書いて姿勢と読みます。わかりましたか？姿勢が悪いと集中力が下がるらしい。だから姿勢を良くして勉強しましょうっていう意味の文章です。はい、じゃあ7番いきましょう。どんどんいきますよ。準備はいいですか？はい、この漢字読み方は訓読み。務める、務まる、務める、務まる。音読みは金、ゴン、金、ゴンです。はい。この漢字の覚え方なんですけど、まぁ、ちょっと無理やりなんですけど、左の部分見てください。この部分何に見えますか？この部分は、漢字のこの部分に似ていませんか？似ていますね。そういうことにしましょう。この左の部分は漢字のこの部分に似てる。そう覚えてください。ちょっと違うんですけど、漢字の漢の右の部分に似てるなって覚えてください。で、右の部分、これは力ですね。力。だから、漢字を読む力がある人は会社で勤めることができる。漢字を読む力があるから会社で勤めることができる。そう覚えてください。わかりましたか？で、勤めるって働くって意味なんですけど、働くと勤めるってどう違うのって思うかもしれないんですけど、勤めるの方がなんか頑張って働いている、頑張って働いているっていう意味が込められていますね。はい、じゃあ例文いきましょう。 IT 会社に勤めている。電車で通勤する。大阪支社へ転勤することになった。夜勤に向けて今から昼寝をする。はい、この中で大事なのは3つです。勤めている、通勤する、夜勤。はい、じゃあ1つ目から。 IT 会社に勤めている、これは働いているってことですね。 IT 会社で働いてるよ、頑張って働いてるよっていうことです。次、電車で通勤する。電車で通勤する、まあ、これは家から会社まで行くことを通勤って言うんですね。通勤、これが家から学校になると通学になります。通学、これよく使うので覚えてください。私はバイト先に電車と徒歩で通勤しています。こうやって言いますね。はい、最後も行きましょう。夜勤に向けて今から昼寝をする。まあ、夜勤っていうのはみんなが寝ているもう深夜、夜に、夜中に働くってことなんですけど、これすごい大変なんですよね。私もやったことあるんですけど、もうすっごい大変なんですよ。もう眠くて、もう絶対昼寝はしないといけないですね。夜中ずっと眠いんですけど、ずっと働いて朝帰るっていう感じなんですけど、でも日本だとすごい給料がいいです。夜勤はすごくいいお給料がもらえます。皆さんも日本来たらチャレンジしてみてください。すごい稼げますよ。はい、次行きましょう。この漢字読み方は訓読み。加える、加わる、加える、加わるです。音読みは、か、かです。はい、これ、覚え方なんですけど、もうこれ、超簡単です。これは、右の部分、口ですね。左の部分、力ですね。だから、口で力を
加えるって覚えてください。口で力を加えるってどういうことだよって今思った方もいるかもしれないんですけど、これは例えばスポーツの試合で見ている人たちが頑張れ頑張れって応援しますね。でそれを聞いた選手たち、試合に出てる人たちは頑張ろうってなりますね。で頑張って試合をします。つまり見ている人たちが頑張れって応援することによってスポーツ試合をしている人たちが力が出る、試合をしている人たちに力が出る、口で力を加えているっていう風になりますね。はい、そう覚えてください。加えるっていうのはプラスっていう意味ですね。はい、じゃあ例文いきましょうか。例文いきます。はい、5に3を加えると8だ。メンバーが加わって6人になった。料理を追加する。ゴミ拾いのボランティアに参加する。はい、じゃあこの中で大事なのはこれとこれです。絶対覚えてね。はい、1個目から、5に3を加えると8だ。まあこれは5たす3は8、そういうことですね。はい、じゃあ皆さん6に10を加えるといくつになりますか。はい、16です。そういうふうにプラスで覚えてください。プラスですね。はい、次、ゴミ拾いのボランティアに参加する。ゴミ拾いのボランティアに参加する。ボランティアっていうのはお金をもらわずに人のために助けることをしたり、人のためになることをすることです。まあこの場合、ゴミ拾いのボランティアのメンバーに加わることを参加するって読みます。参加するです。はい、わかりましたか。はい、次の漢字いきましょう。9番いきます。読み方は訓読み、進める、進める。音読み、勘、勘です。この漢字覚え方なんですけど、この部分見てください、この部分。この部分、これからも出てきますが、鳥という意味の部分だって覚えてください。はい。で、右側、これは簡単、力ですね。はい、だから、鳥を力強く進めるって覚えます。鶏を力強く進めるって覚えてください。鶏肉って美味しいですよね。皆さんもチキン大好きですよね。私は焼き鳥がすごい好きです。焼き鳥もうめっちゃ美味しいんですよ。焼き鳥の中でも皮の部分が私すごい好きで、毎回焼き鳥屋さんに行くと皮は絶対頼みますね。っていう風に、鶏を美味しいから力強く進めるって覚えます。わかりましたか？はい。じゃあ例文いきましょう。先生の勧めで東京で勉強することにした。保険の勧誘。この新商品おすすめです。はい、じゃあこの下の2つ覚えましょう。はい。保険の勧誘。保険の勧誘。まあこれは、この保険もうすごいいいんですよ。もう保証もバッチリで、もう安心ですし、値段も安いですし、もうぜひ入った方がいいと思います、この保険。みたいに保険に誘って進める、保険に入ることを誘って進める、勧誘ですね、勧誘。はい、次、この新商品おすすめです。この新商品おすすめです。日本だとこのおすすめ、よくカタカナ使っています。おすすめってよくお店とかで書いてあります。で、まあこの場合だと、もうこの新商品見てください。この新商品。デザインも素敵ですし、もう性能もすごい良くて、しかもお値段もそんな高くないんですよ。5000円です。みたいに、この新商品がすごいいいので、おすすめです。すすめます。買ってくださいっていう意味の文章ですね。はい、次行きましょう。10番いきます。読み方は訓読み、勤める。音読みは無です。無。はい、この漢字覚え方なんですけど、まずこの部分見てください。この部分、意味は右手です。右手ですね。でこっちの部分、これ矛です。矛。いや、矛ってなんだよって思いましたね。矛ってなんだよって。矛っていうのは昔戦争で使っていた武器のことです。こうやって人がいますね。人がこうやって持ってた武器ですね。すごく長くて、こうやって人を刺すときに使います。矛です。矛。で、
この部分は力ですね。この部分は力。なので、力があるよう、右手に矛を持って、右手に矛を持って、自分の仕事に努めるって覚えてください。はい。で、努めるも、働くって意味なんですよ。さっき、この感じやりましたね。この感じ。いや、どう違うんだよって思いますよね。これは、こっちの務めるは、与えられた仕事をするときに使います。自分だけに、自分に与えられた仕事、務めるです。こっちの漢字を使います。まあ、こっちは普通に頑張って働くっていう意味です。こっちはもっと、責任のある、もう自分にしかできないような仕事のことを言います。はい、じゃあ例文いきましょう。司会を務めさせていただきます。田中と申します。夜間勤務についている。こんな重要な大役はとても私には務まりません。はい、じゃあこの下の2つやっていきましょう。はい、この下2つやります。夜間勤務について夜間勤務についている。まあ、夜間勤務っていうのは夜の間、みんなが寝てる間に働いている仕事のことですね。そういう責任のある仕事ですが、夜間勤務、夜の間、自分だけの仕事を頑張って働くと書いて勤務ですね。勤務。はい、これよく出ます。覚えてください。夜間勤務についている。はい、わかりましたね。次行きましょう。こんな重要な大役はとても私には務まりません。まあ、これはもうすごい重要な大きな責任ある仕事を君やってくれって言われたんですね。君ならできるから君やってくれ。でも、あまりにも大事で、すごく大きな役、大役すぎて、とても私にはその仕事はできません。私には務まりませんっていう意味ですね。はい、次行きます。11番行きましょう。読み方は、訓読み、募る、募る。音読みは、ぼ、ぼです。はい、覚え方なんですけど、まず上の部分見てください。上の部分、これは草冠、草冠って言うんですけど、草を意味する部分です。これからもこの部分がついている漢字たくさん出ますが、全部草と関係しています。草です。はい、覚えましたね。次、この部分、簡単ですね。火です。火ですね。はい。なので、これ覚え方は、上が草、下が太陽ですね。皆さんよく考えてください。ここに、太陽があります。ここに太陽がありますね。火があります。火。で、ここに草がありますね。で、ずっと日が当たっていたら草はどうなりますか？どんどん伸びていきますね。草がどんどん増えていって伸びていく。どんどん増えていきます。伸びていきます。太陽に当たって草がどんどん伸びて強くなっていく。広い土地になっていく。広い草原になっていく。はい、そう覚えます。なので、太陽の光を浴びたら草の力はどんどん強くなるっていう風に覚えてください。下に力っていう感じありますね。なので、太陽の力で草がどんどん伸びていって力が強くなる。力がついてくる。そう覚えましょう。はい。で、募るは小さな力がどんどん集まっていって強いものになるという風に覚えてください。わかりましたか？例文いきます。土日も働けるアルバイトさん募集中。寄付を募る。応募者が多く誰を採用したらいいのか迷っている。はい、この中だと、これとこれですね。はい、この二つ覚えましょう。土日も働けるアルバイトさん募集中。はい、これは土日も働けるアルバイトの人を集めて募ることで会社の力を強くするってことです。アルバイトさんを増やすことで、会社に増やすことで働く力を強くする。わかりますか？集めて募る。途中です。募集中。皆さん来てくださいねっていう意味です。はい、次行きましょう。寄付を募る。寄付を募る。寄付っていうのは、
あのみんなからお金を少しずつ集めて大きな額にして人のためになることをするっていう意味の言葉です。はい、わかりますか？ボランティアみたいな感じです。なので寄付を募る、小さい額を集めて強いものにする、大きな額にする。はい、そう覚えましょう。わかりましたか？はい、じゃあ次いきます。12番、読み方は訓読みはないです。音読み、てです。てです。はい、覚え方なんですけど、これも右と左に分けて考えます。じゃあ右からいきましょう。この漢字わかりますか？この漢字、両手の手です。これ両手の手と同じ漢字です。そう覚えてください。で、料亭っていうのは高級な日本食料理屋さんのことです。高級な日本食料理屋さんです。なので人が、左は人ですね、人、人が歩いています。料亭、高級料理屋さんの近くを通りました。あまりにもいい匂いがするから立ち止まって匂いを嗅いだ、立ち止まった、この漢字はストップしたっていう意味の漢字です。なので料亭からいい匂いがしてストップしたって覚えてください。人が歩いていて料亭からいい匂いがしたから、そこでストップした、立ち止まったって覚えましょう。止まるはストップという意味です。はい、じゃあ例文いきます。突然停電になって何も見えない、学校から停学になった、12時45分発各駅停車新宿行き、利用停止のお知らせ、仕事が停滞する。はい、この中だとこの2つ覚えましょう。はい、じゃあ1つ目から。突然停電になって何も見えない、急に突然電気が止まった、電気が止まって停電になって何も見えない。まあ、電気が止まったってことはもう冷蔵庫も使えないし電子レンジも使えない、もちろん電気がつかない、電気がないから明かりがつかない、真っ暗で何も見えないっていう意味ですね。はい、次行きましょう。利用停止のお知らせ、利用停止のお知らせ、この漢字両方止まるって意味の漢字です。両方違いは、意味に違いはないですね。両方止まるという意味です。それを停止って読みます。停止、例えばこの漢字で使うのは、皆さんも私の動画を見てなんかわからないなって思ったりとか、ここ読めないなってなった時、停止しますね、動画を停止します。そういう時に使う言葉です。利用を止める、動画を止める、停止、この言葉使いますよ、覚えてください。はい、次行きましょう。13番、この漢字、読み方は訓読み、健やか、健やか、音読みは健、健です。覚え方行きましょう。これ右と左に分けて考えてください。はい、じゃあ右、これ建物の建っていう字ですね、建物の建ですね。で、左側、これ人ですね、人。なので建物を建てることができる人って相当元気ですよね、相当健康ですね。建物を建てるってすごい大変じゃないですか、すごい大変ですよね。そういうことができる人は健やかだ、健康だ、そういうふうに覚えましょう。人が建物を建てるぐらい健やかだ、まあ、これはとても元気、健康だっていう意味です。はい、じゃあ例文いきましょう。子供たちが健全で健やかに育つことを願います。保健室で消毒してもらった、健康1番。はい、これまずこれとこれ覚えましょうね。子供たちが健全で健やかに育つことを願います。健全っていうのは、すべてにおいて健康、すべてにおいて健康って書いて健全って読みます。つまり頭も健康、心も健康、もちろん体も健康、健全、健全です。わかりましたか？はい、次、健康1番。まあ、健康っていうのは、まあ、元気なことです。病気もしてない、怪我もしてない、健康、何事にも健康が一番ですよね。
健康がないと何もできません。だから健康一番です。わかりましたか？はい、次行きましょう。14番行きます。この漢字、訓読みは与える、与える、音読みはよ、よです。はい、じゃあ覚え方行きましょうか。覚え方なんですけど、これ座ってる人が人に物を与えているように見えませんか？見えない？いや、見えます。見てください。これここに頭ですね。こう座って物を人にあげている風に見えますね。ここに人の頭で座って、椅子に座って物を与えているように見えますね。なので覚え方は、座っている人が他人に物を与える様子と覚えてください。見えてきましたね。はい、こういう風に覚えてください。はい、じゃあ例文いきましょう。子供におもちゃを与える、生徒に課題を与える、意思決定に関与する、与党と野党が対立する。この中でよく出るのは、はい、この2つ覚えましょう。はい、1つ目から、子供におもちゃを与える、まあこれはあげるってことです。子供におもちゃをあげるです。与える、はい、簡単ですね。次行きましょう。意思決定に関与する、まあこれは意思を決定するとき、なんか話し合いの場ですね、に関与する。関与の関は関わるの関です。関係するってことですね。意思決定に関わって自分の意見も与える、関与するです。覚えましたか？関与するです。関与です。はい、じゃあ次行きましょう。はい、じゃあ15番行きます。この漢字、訓読みは企てる、企てる、音読みは木、木です。はい、この漢字の覚え方は、これ上と下に分けて考えます。まず上から、これは人、人という漢字に見えますね。人が止まる、つまり人が足を止めて深く考える、企てるというふうに覚えます。企てるは計画を立てる、深く考えて計画を立てるという意味です。皆さんも何かすごい大事なことを考えないといけない時って、別にスキップしながら考えられないですよね。立ち止まってゆっくり、どうしようかな、あしようかな、こうしようかなって考えますね。人が足を止めて深く考える、企てるです。そう覚えましょう。はい、わかりましたね。はい、次例文いきます。金儲けを企てる、新しい企画を立てる、中小企業が大きくなると大手企業になる。はい、この中で覚えるのはこれとこれ、覚えましょう。はい、これ金儲けを企てる、お金を儲けたいから、お金が欲しいから、もうめちゃくちゃとっても一生懸命深く考える、金儲けを企てる。あれをやったら儲かるかな、あれをやったらいっぱい売れるかな、金儲けを企てるですね。次、中小企業が大きくなると大手企業になる。企業っていうのは会社っていうことなんですけど、人が深く考えて一生懸命仕事をした先に、人が深く考えて何か大きなことをすると、そこに会社ができますね。会社ができます。企業です。会社っていうのは企業と同じ意味です。中小企業が大きくなると大手企業になる。まあ、中小企業っていうのは、まあ、社員数、会社の中の人が少ない会社ですね。中小企業が大きくなると、たくさん人が働く大手企業になる。はい、覚えましたね。はい、今回の動画はこれでおしまいです。皆さん、見てくれてありがとうございました。バイバーイ。